僕の声君に届けよう、ララララさあ歌うんだ。観光情報番組読谷ラジオ、この番組は読谷村商工観光課ホテル日光アリビラほか各社の提供でお送りします。ただいまおかえり、今日は何して遊ぼうか、空にはお日様、僕らの おはようございます。おはようございます。2017年10月19日木曜日、はい、時計の針は9時2分を回りました。本日もここ沖縄県西海岸にあります日本一人口の大井村読谷村、32の工房そして101の感動体験ができる場所、体験王国紫村サテライトスタジオから10時までの1時間生放送でお届けしてまいります。ナビゲーターはたっちゃんと、はい、糸村でございます。はい、先ほどねラジオの電波に乗せて付き合っちゃったということをお届けしました。もうとうとう公共の電波で言ってしまいましたね。そんなね新鮮なカップル2人で、はい、1時間お届けしてまいりますので、はい、よろしくお願いします。温かい目で見てね聞いてやってください。はい、ということで糸村さん、はい、10月の19日木曜日ですけども、はい、今日は何の日かご存知ですか。何の日ですかね。沖縄そばの日ですか。いやブブー違います、ね、違うんですか。何でしょう。はい、ですね、この10月19日、はい、私にとってはちょっとね、記念の一日でございまして、去年の今頃ですね、糸村さんと同じように私も読谷ラジオのアシスタントで、はい、あらね、ずっと入ってたんですけども、はいはいはい、ちょうど今日の10月19日木曜日が独り立ちをした、そんな記念の1回目の日ではございますよ。はい、おめでとうございます、ね、あれから本当に1年早いのか遅いのかわからないんですけども、後でじゃあケーキ買いましょう。一応私にとってやっぱりねこの10月の19日がねやっぱり読谷ラジオ一人デビューの日っていうのでちょっと忘れられない日に、そんな日にまた糸村さんと一緒にね、こういう形でお届けできてるのは光栄です。まあ、お付き合いもできたことですし、そうですね、はい、はい、ということでよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。それでは糸村さん、はい、ね、先ほどからねイモーニングでみゆきさんもおっしゃってたんですけども、そうですね、まあ、週末にかけて何かね、あの台風の影響が、ね、ですね、結構大きいみたいで、はいはい、ね、まあ、様々なちょっとね、うん、イベントがまあ中止とか延期ということで ね、 そうですよね。あの八千代市の方も、はい、まあ、10月の、当初予定でしていたのが、はいはい、まあ、10月の21日と22日だったんですけれども、はいはい、まあ、今週末ね、ちょうど台風ということで、うん、日にちの方が、11月の4日と5日に5日です、ね、移動ということで、ね、まあ、中止ではないんですけど、そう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 、延期ということでね、皆さんの安全を考慮した上での、はい、まあね、そういうちょっとね、日付をずらしてのまた開催になりますので、まあ、八千代市はもう参加できるということでね、はい、皆さん楽しみにしていていただきたいと。本当にね、読谷村さまざまなイベントが週末いっぱいありますからね、もう台風なんで今頃来るのかなってね、そんな思いもありますけどもね、やっぱ自然には勝てませんからね、まあ、ね、それはもうしょうがないですね。はい、
個人的にはあのヒージャーオーラ星楽しみにしてたんですけど、ね、あそうですね、はい、ヒージャーオーラ星もね、来るね日曜日ですかね、に行われるということでこちらのイベントはどうなるのかちょっとまだ気になるところですね、気になるところではございますけど分かり次第、ね、また皆さんにお伝えしていきますので、はい、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。それでは、読谷ラジオね、観光情報番組読谷ラジオ、読谷村の歴史や文化そして自然、地域の声などさまざまな、ね、情報をお届けしていく番組となっておりますので、どうぞ10時までの1時間、はい、お付き合いよろしくお願いいたします。はい、お願いします。さてここで本日のドライビングナンバーをお届けいたしましょう。やっぱりね朝から元気になっていただきたい、ね、ラジオを聞いている全ての方にお届けいたします。ベニー系でドリームランド。
お届けしました。本日のドライビングナンバーベニー系でドリームランドをお届けいたしました。いいですね、朝からこういったアップテンポの曲、元気になりますね。やっぱりベニー系かっこいいですね。ねえ、かっこいいですね。ということで、はい、お届けいたしました。はい、さて、お届けしますよ、読谷ラジオ。今日はたっちゃんと糸村でお届けしております。はい、ね、昨日付き合ったばかりのお二人が。そうなんですよ、まあ、ついさっきね、あの24時間記念日でしたね。はい、そうですね、付き合ってからね。そんな一発目の今日、はい、あまり押すとこれ本当に信じる人いますね。ですね、嘘つきました。はい、ということで、はい、私たち以外にもスペシャルゲストをお招きしておりますので、はい、読んでみたいと思います。はい、おはようございます。桃から生まれた桃井かおりです。私もいるわ。達也さんと糸村さん、なんか仲いい感じみたいだけど、私もいるわ、忘れないで。そんな記念すべき10月19日の沖縄のお天気を卵で表現すると、そうね、ちょっと天気悪いのかしら。ゆで卵って言ったとこかしらね。日中最高気温も暑くなるみたいだから、お肌のケアも大切に。バイ。以上、桃から生まれた桃井かおりでした。それではね、桃井さんがお帰りになられましたので、天気予報の方ね、こちら行ってみたいと思います。沖縄気象台発表の天気予報、今日19日の予報となっております。まず天気の方が晴れ時々曇り、風はやや強くですね、まあ、昼過ぎからちょっと雨の方がまた降るんじゃないかという予報となっております。朝から 20%、 そしてお昼頃が 30%、 夕方近くになるともう 30% ということで、雨の方がね、若干心配になりますので、洗濯物は早めに取り込んだ方がいいかもしれません。日中の天気、最高気温ですね、失礼いたしました、最高気温は31度ということで、まだまだね、暑さが残りますので、熱中症の方もお気をつけください。それから台風の影響が、若干ですが出てきております。こちら風の方も十分注意していただいて、あと海に出かける方は波の高さにも十分ご注意ください。以上、天気概況でございました。はい、ということでね、はい、本当にちょっと台風の影響で徐々にね、ちょっと、ね、雨の模様だったりしてきますからね。また、あの先ほどのね、はいはい、イモーニングの方でも言ってましたけれども、うん、はいはい、暴風域には入らなくても週末は強風域になるんじゃないかと、はい、ね、いうことで、ちょっと心配ですけどもね、うん、どんどん強くなるというね、台風のね、今後の進路ですね、皆さんもね、はい、十分に注意していただきながらお過ごしください。はい、はい、よろしくお願いします。糸村おじさん、ありがとうございました。はい、糸村おじさんでした。はい、以上、本日の沖縄のお天気でした。はい、はい、それでは糸村さん、ね、はい、ここで皆さんに知っとこクイズ、はい、今日の知っとこクイズ、じゃじゃーん、じゃじゃーん、はい、ホテル日光アリビラさんね、はいはい、後ほどコーナーがありますけれども、はいはい、そちらのホテル日光アリビラさんからのクイズです。お、何でしょうか。クイズ、ホテル日光アリビラの駐車場は果たして何台止められるでしょうか。結構広いですからね、敷地がね、考えたこともないです ね、あの広さの中に果たして、はい、何台止められるんでしょうか。アリビラさんの駐車場を何台止められるのでしょうかということ。そういうことですね。ぜひ、ね、今から行って一台一台数えてもいいんじゃないですか。数えてもいいですよ、皆さん。ね、ぜひぜひ。はい、答えはね、番組の後半でお伝えしていきますのでね。はい、はい、よろしくお願いいたします。お願いいたします。そんな、答えが分かる方、皆さんぜひメッセージ送ってください。はい、メールアドレス fm786@fmyomitan.co.jp、 すべて小文字の fm786@fmyomitan.co.jp でお待ちしておりますので、どしどし送ってください。お待ちしております。それでは CM 挟みまして、まだまだ続きますよ、観光情報番組読谷ラジオです。
どこにでもある、でもそこにしかない、読谷ラジオから始まる発見と触れ合い、あなたの知らないの枠を広げる読谷何でも調査団。さあこちらのコーナーではですね、読谷村にあります普段目にしているものでももしかしたら掘り下げると面白いとか、そういったことをですね、やっていくコーナーとなってございます。さあ本日紹介していただけるのは一体どこになってるでしょうか。読谷村の方ならね、確実に一度は行ってる場所ですよ。でもこんな発見がありました。さあ見てみましょう、どんな感じでしょうか。はい、本日もやってまいりました、読谷何でも調査団。さあ、大鳥バスも走っていきましたね、ということは、こちらはですね、大鳥バスが通る場所、つまり皆さん憩いの場所、読谷村民が一度は必ず来る場所となります読谷村役場ですね、こちらの方にやってまいりました。建物随分立派ですね。もう瓦もいっぱい使ってますし、さらにはですね、建物自体もかなり大きく作られていると思います、そしてね、緑もいっぱい木が植わっておりまして、もうなかなか目にもね優しい風景が広がっておりますね。さあそして、役場の方を左手に回ってきますと、こちらの方にですね、なんと大きな石とともにですね、この建物の名称が刻まれたでっかい石が鎮座しております。さあ皆さんご覧いただけますでしょうか。こちらですね、読谷村役場、はい、かなりですね、大きく石も用意されておりまして、そちらにしっかりと刻まれた読谷村役場の字が見えますね。やっぱり素晴らしいです。そしてこうね、大きな石を取り囲むように綺麗に石もですね鎮座しているわけです。あ、さあ いろんな石がありますね。こんな石もあんな石もいろいろあります。さあそんな石の中からですね、おや、こちら手前にあるのは、あ、なんでしょう、おやし、きな、人の名前ですかね、ザキミ、イラミナ、あ、これはもしかすると上地、波平、戸屋、高志法、とけし、ぎま、え、これもしかすると、うざ、せなは、長浜、そべ、戸口、ひじゃ、大湾、もう来ましたね、フルゲン、大きい、ひじゃ橋、まきばる、長田、大添え横田と来るともう皆さんご存知ですね。はい、読谷村に24あります自治会。そちらの名称が刻まれた石がですね、この読谷村役場という石を取り囲むようにまさに堂々と鎮座して展示されているわけですね。さあこの石ですね、私見て思い出したことが一つあるんですが、エジプトで一番有名なものといったら皆さん何ですかね。ピラミッドですね。ピラミッドがあります。そのピラミッド、あれ何千年も前から建っているものなんですが、実は皆さんこの石ですよ、この石に刻まれている理由、このピラミッドからなんとなく想像できそうですね。石というのはこの世で一番情報を長く記録しておくことのできるメディアなんですね。ということはですよ、ここに各自治体の名前が刻まれているということは、長く未来永劫に向かってこの自治体の名前を残していこうと、そして分かりやすく表示しておこうという読谷村役場の意思が見えそうですね。さあ、素晴らしいこの光景いかがだったでしょうか。観光に来られる方はなかなかね、見ることができない光景だとは思いますが、読谷村役場にお越しになられた際はぜひ一度こちら入り口左側にございます読谷村役場の石碑までぜひ一度足をお運びください。なかなかねかっこいい石がいっぱい鎮座してますよ。以上ナビゲーター糸村でした。さてお届けしたのは読谷村役場の石碑ということなんですけど、糸村さん、これはですね、はい、取材に行かれたみたいですけども、初めての、はいはい、初の取材になるんですかね、はいはい、やってきましたが、これやっぱり、読谷村役場といえばですね、まあ、やっぱり読谷村民の、うん、一度はまあ確実に行くであろう場所で、行ったことないっていう人はいないんじゃないですか。これでもこの石碑に関してはですね、はいはい、もしかしたら知らない方も多いんじゃないかと。そうですね、思いまして、私も実はね一緒にいたんですけど、そうですよ、いましたよね、一緒にいましたね、私も、
ね、普段結構頻繁にね、うんうん、役場に足を運ぶんですけども、はい、あの場所を歩いて、ああいうとこにああいうのがあったんだっていうのが ね、 そうなんですよね、初めて知ったんですよね。はい、そしてまた意外と緑の多いこと多いこと、そう、はい、目にも優しい、 そう、そして石碑のこの重鎮の堂々たるや、素晴らしいですね。はいはいはい、うん、まあ、ぜひなんていうんですかね、自分の読谷村に住まわれている方は、うん、自分の住まわれている石碑がね、あ、そうですね、どういう形で刻まれているのかっていうのもちょっと見ておくといいかもしれませんし、はい、あと観光でいらっしゃる方は、はいはい、あ、これ全部読谷村にある地名なんだと、そうですよね、認識するのはもういっぺんにできますからね。ぜひ観光に来られている方、はい、一度、まあ、ちょっと自由な時間があればですね、うんうんうん、読谷村役場の方に足を運んでいただいて見ていただきたいなと思いますね。確かに、読谷村、現在24の自治会、あ、そうですね、24の自治会がありますね、あるということで、ね、この役場の方には、はい、ね、24の自治会の名前が刻まれた立派な、ね、石が、あれ全部で24個あったんです ね、 ね、今思えば本当にすごいですよね。そしてその一番奥にある読谷村役場の石碑がね、うんうん、またかっこいいですね。うん、こんなに大きい石どこで見つけてきたのっていうぐらい大きい石ですからね。そうですよね、本当にね、身近なところにそういう、うん、なんていうの、新たな発見、そうなんですよ、ね、ありますからね。また中で言ってましたけど、うんうん、やっぱり石っていうメディアは本当に何千年持つメディアなので、うーん、CD とかでも50年ぐらいしか持たないですからね。うん、うん、はいはい、それを考えると石がいかに長く情報を持てるかっていうことを考えるとね、うん、はあ、これは意味があるんだなと。そうですね、これを、まあ、いつ頃から作成して、はい、いつ頃からあっちに設置してるっていうのを今後ちょっと調査して、うん、ね、まあ、役場の関係者とかにも聞いたら面白いかもしれないですね。うん、今度聞いてみましょう。聞いてみましょう。はい、ぜひね、はい、こちらの読谷なんでも調査団はあなたがまあ身近に気になる情報、うん、はい、ね、お調べして私たちが代わりに、はい、うん、調べに行くのも調べに行きますので、全然行きますよ。ぜひね、皆さんが気になってる情報、はい、あれこれあると思いますので、はい、メールなどでも ね、メールなどでもいいですし、直接お電話でもいいですし、はい、構いません、はい、うん、あっちのお店気になるけどちょっと足を運びづらいとか、うん、そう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 、全然私たちがね代わりに、はい、うん、足を運んで調べてまいりますので、はい、ぜひ番組の方に、ね、メッセージをいただきたいなと思いますよ。はい、よろしくお願いします。はい、ということで本日の読谷なんでも調査団は、読谷村役場の石碑お届けいたしました。はい、はい、お届けいたしました。ここで CM まで曲をお届けいたします。赤インコお届けいたします。
ホテル日光アリビラインフォメーション。ホテル日光アリビラインフォメーション、太陽と自然の楽園、ホテル日光アリビラ、笑顔がこぼれる特別な時間、自然を感じ自然を遊ぶアリビラの楽しみ方をご紹介いたします。さて、毎週木曜日このお時間はホテル日光アリビラのインフォメーションということで、聞いてねすぐ出かけたくなる、そんなアリビラさんの情報を、今日もお届けしてまいります。さて、サテライトスタジオの方には今日も美しいこの方が来ておりますよ。お声頂戴したいと思います。どうぞ。はい、おはようございます。ホテル日光アリビラの広報担当しております谷次と申します。よろしくお願いします。はい、谷次さん、今日も短い間ではございますけども、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、最近はどうお過ごしですか？最近そうですね、台風がちょっと心配で、あのハロウィン、デコレーションしてるので、どうしようかなと思って、そうですね、ちょっと週末にかけてちょっと天気がね、やっぱどんどん崩れてくるということで、ね、やっぱりハロウィン、まあ外でもいろいろ飾り付けとか、そうなんですよ、片付けた方がいいですか、ね、飛ばされるとね、どうなんですかね、その場合によってはやっぱり飛ばされるかもしれないので、でもね、本当に今月入る前からアリビラさん、このハロウィンの飾り付け、谷次さんも頑張ってたというお話を聞いたので、でももう早くもクリスマスの準備に入ってまして、そういう時期か、はい、ね、今年は ね、 早いですね。そう、ちょっと去年と違った、あの飾り付け考えてるので、はいはい、あ、このクリスマス、クリスマス、ぜひあの楽しみにしていて、ね、見に来ていただきたいですね。昨年行きましょうも、アリビラさんのこのクリスマスパティオの空間、パティオもあのちょっと新しいものを、そうなんですね、入れる予定しているので、ぜひまた12月見に来てください。いいですよね、あの本当にプールサイドもいろいろデコレーションというか光と、もう本当に落ち着ける空間と、毎年あのパティオの方に、あのマザーツリー、大きいツリーありますよね、点灯するんですけど、今年はそれをプールサイドに移動して、あの、パティオの方は新しい、あのなストーリーで、ちょっと用意してます。あ、何か毎年そういうなんかストーリー構成、いや今年初ですね。あ、そうなんですね、そうなんですよ。じゃあもう今年も行くしかないですね。行くしかないです。今年ね、いろいろちょっと楽しい、あのものを考えてる、まあ、ハロウィンもそうですけど、新しくどんどんしてるので、もう本当に、ね、今年ももうあと2ヶ月ちょいではございますけども、ね、まあ、年末そしてクリスマス、その前にやっぱり今月はもうハロウィンが、ね、メインになってくると思いますけども、どうですか？ハロウィンね、私巡回してるんですけど、ハロウィン、あ、はい、なんか巡回、あ、そうです、物が置いてあるので、位置を確認したりとか、お客さんの反応を見たりとかっていうのをね、毎日楽しみにこう歩いてるんですけど、たくさんね、あの写真撮ったりしていただいてますね、その場所場所で、はい、そっか、ちょっとね、また残念ながら私がまだ足を運べてないんですけども、なんかずっとお話を聞いてたら、なんか洞窟の中、そうなんですよ、あの飾り付けをされてるだとか、いいですよ、洞窟の中、いいですね、見に来てくださいね。本当に終わった後行きましょうか、糸村さん、行きましょうか、手つないで実は2人来ちゃってるんですよ。そうなのってのは嘘なんですけどもでもね、そういう本当にあのデートスポットって言いますかね、本当にデートでも見に行っていただきたい場所ですし、ね、本当にさまざまな方がね、足を運んで見るだけでもいいですからね、プラス、まあね、ちょ食事とかもしていただける、そうですね、あのランチも毎日開催しているので、なんかハロウィーン、にちなんでのなんか商品もあるだとか、はい、そうですね、あの中国茶と楽しむヤムチャバイキング、あの小籠包をはじめとした点心を、あのせいろのままテーブルでオーダーバイキングですね、
と、いいな、はい、あと前菜や、はいはい、あの煮物とか、うん、炒め物、うん、デザートも、うん、数がすごく多いので、はいはい、あとあのお茶がね12種類あるので、12種類も、はい、こちらと一緒にこうブレンドしたりするのも楽しいと思うんですけど、いいですね、選ぶ楽しみもありますね、12種類あれば、はい、はい、こちらがですね、はいはい、中国茶金、あ、中国料理金シャサですね、うん、金シャサ、はいはい、大人2600円、はいはい、小学生1600円、はい、幼児800円でお楽しみいただけます。はい、ぜひこの機会に、ね、はい、足を運んでいただきたいと思いますけど、ちょっと私が気になるのが、なんかケーキ、ケーキありましたっけ、ケーキ、あ、ないな、このなんかアリビラとハロウィンのなんかコラボのケーキありましたよね、はい、あのラウンジアリアからで、うんうんうん、はい、10月いっぱい、はいはい、かぼちゃの、ね、そちらもかぼちゃのケーキ、はいはい、販売してます、はい、それとなんか他になんか名前が独特 なんか商品もあったんじゃないですか。そうですね、あの、うん、花々のディナーの、うんうん、ワールドグルメビュッフェ、うん、ハロウィンナイト、はい、はい、定休日木曜日で、今日ちょっと定休日になってるんですけど、はいはい、ディナー帯は、うん、はい、大人4200円、うん、小学生2500円、うん、幼児が1250円で、はいはい、お楽しみいただけます、はい、ぜひこちらの方も皆さん足を運んでいただいて、美味しい料理そしてデザート、ね、食べていただきたいなと思いますよ、はいはい、本当にね、もうハロウィンが近づいてまいりましたけども、はい、何か、ね、以前から、うん、本番は谷崎さんも仮装するって。なんで勝手ながらに私は思ってるんですけどもどうですか。そうですね、ちょっと無茶振り感がありますね、まあ、でも、うん、スタッフは何かしらのそういうやるされるんですか、受付の方とか。やってないですね。そうなんですね。これもじゃあちょっと2週間、はい、もう2週間もないですね。そうですね、あの限定メニューになってるので、はいはい、うん、はい、ぜひ今月中に、はいはいはい、お越しいただければと思います。はい、ぜひね、こちらアリビラハロウィン2017、まあ、開催中でね、皆さん盛り上がってるということで、来年は私からの提案として、じゃあ仮装もぜひ見てはいかがでしょうかね。あとね、ちょっとね、うんうん、面白い、はいはい、ちょっと企画がありまして。面白い企画、何でしょうか。はい、あの宿泊のお客様限定にはなるんですけども、はいはい、あの沖縄の伝統漁、漁、うん、っていうのかな、イジャイってわかります。イジャイ、イジャイ何ですか。伊藤村さん助けて何ですか、何ですか。わかんないです。あの夜、はいはい、あの冬は、夜に、うん、あの干潮を迎えるんですけど、はいはい、あの塩漁、あの魚と魚の、あ、その漁ですね、うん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 、はいはいはい、はい、あ、はいはい、夜行性の生き物を、うんうん、あの取る、ま、イジャイは沖縄であの夜の潮干狩りを、あ、うん、意味するそうなんですが、はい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 、この、これをちょっとアリビラのスタッフと、うん、まあ、漁はしないんですけど、うんうん、観察して生き物を観察したりして楽しもうっていうのが、はいはい、11月の4日が最初ですね。あ、そうなんですよ、はい、その後ね、12月3日、1月1日、1月30日、はいはいはい、宿泊者の方限定で、うん、中学生以上が対象になるんですが、はいはいはい、23時から。あ、本当に夜、夜中、夜中っていうか、もう夜遅い時間帯からですね。あの大潮の日の、あの一番、1年間でも一番よく潮が引くのがこの冬の夜らしいんですけど。そうなんですね、はい、それに合わせて開催します。へえ、なんか面白いなんか取り組みですね、うん、はい、おお、もう宿泊者限定っていうなるんですね。はい、はいはいはい、
そうなんですよ。これってあれですか、まあ、事前の予約は多分でもちろんだと思うんですけども、まあ、この参加費とかもあるんですか。はい、参加費はですねお一人様4000円、はいはいはい、マリンブーツ込みですね。で定員が6名になるので、うん、あ6名、うん、はいはい、あ多すぎてもちょっと案内ができない。そうなんです、ちょっとねやっぱり危険な生き物もたくさんいるので、はい、はいはい、あの安全に楽しんでいただくためにです、ね、いいですね、はい、また夜にしか見れないその貴重な生物とか、うん、生き物とか、ね、いるんでしょうね、発見できるかもしれないですね、うん、面白い、面白そうですよね、うんうんうん、ネットでこう見てると、はいはい、あのタコとか、うん、ね、いるんですよね、へ、うん、興味深いですよね、はい、なんか大人 の、 あの勉強学びができるっていう、うん、面白い、ぜひ、ね、この、11月の4日4日が、初ということなの で、 その後12月3日、うん、1月1日、1月30日ですので、はいはいはい、もしね興味のある方ぜひ、うん、あの宿泊の予約をしていただいて、はいはいはい、宿泊者限定なので、こちらもプラス一緒に、はい、ホームページからでも今の詳細、はい、見れます、ゲットできるということで、はい、ぜひ、ね、この時期に合わせて宿泊されるまあ観光客の皆さん、面白いね、取り組みが行われるということなので、ぜひチェックしてみてください、はい、ね、月明かりの中ね、うん、海の生物を、ね、いいですね、観察するって、ね、楽しそうですよね、楽しそう、うん、私も参加していいですかって資格者限定そうですね、まあ、私も、はい、あの、うんうん、関西出身なので、うんうんうん、知らなかったんですけど、沖縄の方って はいはい、されるんですか、このイジャイ、イジャイ自体はなかなかやりません、うん、なかなかやりません、まあ、あのやる方は本当にずっとやってるものなんで、うん、なんか夜、はいはい、この大潮の時期に、うん、あの懐中電灯持ってこの海見ると、うん、懐中電灯持って歩いてる人を見ることはあるんですけど、うん、何してるのかは分からなくて、これやってたんだって、うんうん、なかなか夜出歩くっていうことがないな最近、ね、寂しいないですね、寂しい、寂しい、寂しくない寂しくないダメですよ、そんなこと、ね、読谷村ってね、うん、こう自然がこう、はいはい、多くあるので、うん、まあ、星も綺麗に見えるでしょうし、うん、あの光もね少ないので、はい、月も星も綺麗に、そうですね、うん、まあ、西海岸本当にもう様々なね綺麗な海があって、はい、ニライビーチさん、ニライビーチも ね自然な透明な、ね、うん、透き通った水の中、はい、はい、綺麗な生物、珍しい生物がいるかもしれませんのでね、うん、はい、ぜひこの機会にお願いします、はい、さて、はい、もうそろそろお時間も間もなくなんですけども、はい、そうですね、はい、じゃあ谷助さんの方からラジオを聞いている皆さんに、はい、PR PR PR っておまかですねですね、はいはい、アリビラハロウィン2017、うん、10月31日まで開催しておりますので、はい、ぜひ足を運んで、今月いっぱいですね、はい、いただきたいと思います、はい、あとはあのストライダーエンジョイカップ、はい、2017 JAL 沖縄ステージ、うん、12月の10日、はい、開催で、受付がね11月の14日までになっているので、はい、こちらもぜひ情報を、はいはい、見てご検討いただければと思います、うん、はいはい、ホームページ等などからもさまざまな情報をゲットできますので、はい、ぜひ、ね、お時間ある方はホームページ等から、情報ゲットしてみてください。それではお時間いっぱいになりました。はい、谷津くさん本日もお付き合いありがとうございました。はい、ありがとうございます。
戦争レンタカーラジオドライブマップ、ご案内します。このコーナーは沖縄県レンタカー協会三助会員の FM 読谷がドライブマップを活用し、さまざまな情報をラジオでお届けするコーナー、ラジオドライブマップとなっております。今レンタカーご利用なられているお客様いらっしゃいますでしょうか。お車にですね、沖縄県レンタカー協会の三助会員の FM 読谷がお教えします、このレンタカードライビングマップ、手元にですね、ありますか、ありませんか、ダッシュボードとかに隠れてませんか。ぜひ一部撮ってみてください。こちら黄色い字でですね、レンタカーって大きく書かれた本が あります。ぜひこちらを一度見ていただきまして、こちらのですね中にいろんな情報が載ってます。これ一冊でですね、沖縄県いろんなとこ、あんなとここんなとこ全部行けちゃうようなマップになってますので、ぜひですね中をご覧いただきたいんですが、中でもさらに22ページ、こちらをですね22ページちょっと僕が開けてないんですけどね、22ページ、あ、ありました、こちらですね、22ページを開きますと、じゃじゃーんということで、78.6MHz の FM 読谷の情報も載っております。各ですねメインパーソナリティのおすすめの場所などもね、ご紹介しておりますので、ぜひこちらもご覧いただきたい。今回ですね、八千文のイベントもあります、八千文の里、こちらも紹介されてますのでですね、ぜひ読谷村お越しの際にはこちらもですね、見ながら来ていただけると楽しい場所いっぱいありますよ。それ以外にもですね、読谷村には、赤インコですとか、ザキミジョウですかね、あとユンタンザハナウイとかね、いろんな場所があります。それも全部ねこちらの方に載ってますので、ぜひご活用ください。そして読谷村にはさらにですね、ウェルカムプレゼントといたしまして、オリジナルティッシュボックケース、ティッシュボックで ごめんなさい間違えました、ティッシュボックスケースですね、オリジナルティッシュボックスケースのヨミトンをあしらったティッシュボックスケースがあります。これをですねなんとこのドライブマップを持ってきていただけると FM 読谷でもらえちゃいます。FM 読谷の場所もですね、こちらのドライブマップの方に、記入されておりますので、ぜひともですねこちらのドライブマップを手に FM 読谷まで来ていただいて、これを持ってきていただけるだけでティッシュボックスもらえますので、ぜひたくさんの皆さんゲットしてみてください。よろしくお願いいたします。はい、ということで以上メンソーレンタカーラジオドライブマップでした。さてお届けしてまいりました観光情報番組読谷ラジオ、はい、はい、時計も早いもので時計も早いものいつもね違うこと言ってしまう、時間も早いものですね、はい、はい、無事この時間帯までたどり着きましたけどもはい、糸村さんメッセージ届いておりますのでご紹介しましょうね。はい、千葉県の浜ちゃんさん、あ、浜ちゃんさん、はい、ありがとうございます。たっちゃん、糸村さん、おはようございます。はい、おはようございます。たっちゃん、先週弾丸で読谷村に行ってましたよ。はい、糸村さん、私何回も FM 読谷に遊びに行ったけど糸村さんがいなかったので今度ぜひお会いしましょ ということでぜひよろしくお願いします、ね、浜ちゃんさん、はい、先週の休日、週末ですかね、ちょっとお友達を連れて、あ、そうなんですか、はい、弾丸で読谷村にね観光に来てくれたということで、弾丸ってことはあれですかね、日帰りですかね、いや、どんなですかねちょっとSNS で、ね、拝見させていただいたんですけども、FM 読谷のスタジオにもね足を運んでくれて、はい、ありがとうございます。ティッシュボックスケースあゲットされたと、はい、お友達がね、あれあれ、はい、レンタカーをご利用してたのではいはいはい、はい、お友達がね、あ、おめでとうございます、もらいましたということでアップもされてましたね、はい、ぜひぜひ浜ちゃんさんもねまた時間があるときはね、遊びに来てください。はい、よろしくお願いします。はい、糸村さんまだお会いしたことない、ね、まだですね、多分僕はお会いしてないですね、うん、まあ、ぜひお会いしさせていただいて僕の顔もですね覚えていただければなと思いますねはい、はい、糸村おじさんとしてねそのうちこの読みラジにも出てくると思いますんで、よろしくお願いいたします。そうですね、はい、浜ちゃんさん結構この読谷ラジオの、ね、はい、ゲストということで、あ、そうなんですね、今まで3回ぐらい出たんですけど全部3回とも私が担当している時だったので、素晴らしい、ね、今後、はい、また、はい、ね、来る機会があればよろしくお願いいたします。ぜひ遊びに来ていただけたらなと思いますよ。はい、
はい、ということでメッセージは以上ですかね。あ、クイズの答えが来てませんね。はい、そうですよ、クイズの答えが来てないんですけども、はい、もう皆さんにお伝えしましょう。はい、はい、先ほどのクイズの問題がですね、はいはい、ホテル日光アリビラの駐車場は何台止められるでしょうか、うん、ということで、答えは、はい、250台。250台、素晴らしいですね。しかも全て無料です。無料まあ先着順にはなるんですけれどもねでも250台ということで、先ほどね、はいはい、あの来ていただいた谷津さんに確認したら、え、200台じゃないよってなんてね、最初200台って僕ら調べて200台でやろうとしてたんですけど、そうだ、ね、250台だよっていうふうに教えていただいて、ね、正確、はい、やっぱり、はい、聞いて確認するべきですね。はい、250台ということで250台でした、はい、ね、いっぱい止められますから、ね、いっぱい止められますよ。もうこの250台のうちの1台にぜひなっていただいて、うん、そしてこのレンタカー協会のレンタカー借りて、はい、で、うん、このドライブマップを FM 読谷まで持ってきていただいて、はい、ウェルカムティッシュボックス。あ、いいですね。もう至れり尽くせりのコースですね。ね、今も、はい、今もというか今日もたくさんの方々が沖縄県、そして読谷村に遊びに、そして宿泊で、ね、来られてると思いますので、今後ろの方にね、ね、修学旅行の方ですか ね最近も修学旅行生多いです ね本当に紫村さんね、はい、朝から大型バスが止まって、うんうんうん、ね、皆さん高校生中学生ですかね、ですかね、はい、ぜひ、ね、32の工房101の感動体験ができる場所ということで、はい、ぜひ楽しんで、うん、ね、いろんなことも覚えて、ね、思い出を作っていただけたらなと思いますよ、うん、はい、それではお時間いっぱいになりました、はい、お届けしました観光情報番組読谷ラジオ。この番組は読谷村商工観光課、ホテル日光アリビラ、ほか各社の提供でお送りしました。伊藤さん、はい、1時間お付き合いありがとうございました。とんでもないです、今日もありがとうございました楽しかったです、はい、ちょくちょく伊藤さんもね、はい、お声を届ける機会が多くなってくると思いますので、皆さんぜひよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。それでは本日も沖縄県、そしてここ読谷村にメンソーレー。